行きましょうか。ではさてここからは舞千原の初期の作品をご紹介したいと思います。 VTR をご覧ください。さあまずは2006年の7年支援の支援ダッシュです。初めて作ったんですけども、まあ、この2年間の支援ダッシュはほとんど支援と同じ変わって衣装を変えただけなんですけどね。とにかく最初のオリジナルの曲で楽しいと思っていましたので、どこ行っても楽しかったという形です。僕らはまだ旗が一本。そうですね、最初は旗が一本で、ました。衣装がノースリーブだったので冬場とか秋は大変寒かった。そして2008年は勇気という曲でしたね。はい、勇気というのは、まあ、いつも勇ましく、輝く勇気をしろという、ね、まあ、それで勇気という名前になったんですけども、なかなかテンポアップの曲で、曲の中の長さも少し長いんですけども、曲中に少し今ではやってないことが出てくるので、そんなのをちょっとご覧になっていただきたいと思います。これはどちらだろう。あ、これはですね、2008年の、千葉予算校ですねの、ステージです。舞千原その頃は本当にこのステージ立てるだけで嬉しくてですね、確かこの時は全部の演舞一番最後に踊らさせてもらったので、夕方でもライトがついてるんですね。そんな中で踊れるだけでも舞い上がっちゃうと思ってましたのでね、なかなか踊りは初々しいんですけども、フォーメーションはちょっとバラバラだったので、頭を落としてしまって、で舞千原は今ではやってないのはこのリフトですね。唯一マイチャラの曲になってこうやって持ち上げるリフトが出てくるのはこの曲だけなんですけど、今ではですね持ち上がる人がいなくなっちゃって、みんなに大丈夫持ち上がらなくなっちゃったって言われてます。はい、という感じで一番中央公演、実は人数もこの方が一番多かったんですね。40人、6人いたんじゃないかなと思います。さあ、続いて2009年、太陽を超えるですね。タイトルがユニークな気がします。そうですね、太陽を超えろじゃないですね。太陽を超えろですね。まあ、太陽くらいな偉大な存在を超えてしまおうかという、まあ、意味合いを込めてつけたタイトルだったんですけれども、まあ、衣装をですね、初めて衣装がエッグチャレンジをしてますね。これもちょっと見えちゃったわけですけども、よくともタンクトップに皆さんにいただけるんですけども、この頃から、ファイナルの頃に入れてみたすごい、気持ちが浮いてきた頃なんですけども、実際にはなかなかそんな感じで、難しかったね。一番悩んでたので、衣装が白くてですね、太陽の方向向こうの裾とか衣装の端にそれの端にこうオレンジ色の炎を付けているのが印象的だと思います。はい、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 嘘、まあ、こんな感じです。はい、ありがとうございます。2006年から2009年までのですね、演舞をご覧いただきました。はい、今演舞ご覧いただきましたが、多分会場の中にですね、いらっしゃる方の中にも自分が映ってたんじゃないかっていう方ももしかしたらいらっしゃって、ちょっと懐かしいななんて、また踊ってみたいななんて思われた方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。そうですね、今日実はですね、舞千原のこの10周年記念の大感謝祭のためにですね、たくさんの OB や OG ですね、卒業生の方っていうのかな、が今日のために練習して演舞をしてくれる場面もございます。これから出てくる人の中
ますし、OBOG だけで演舞する時間も設けてございますので、そんなのもですね、一緒に楽しんでいただければと思います。なかなか、OB の人たちが来てくれるっていうのはね、モメントじゃないんですよね。そうですね、なかなかみんな地上でこう、舞ちゃんが去っていってからね、また戻ってきてくれた人ってなかなか例としてないので難しいんです。こういうイベントでもないとなかなかね、難しいかなと思うんですけども、今日はそういった、何かね、非常に嬉しいな。